みんな、やっほー、サスケチャンネルが始まるよ。今回はこのおもちゃで遊んでくよ。まずはじめにクロスライナーさんを紹介するよ。クロスライナーさんの青色のボディカラーがすごいかっこいいね。次に常磐線の通勤車両さんを紹介するよ。常磐線さんの青色と白色のボディカラーがかっこいいね。今回はこのおもちゃで遊んでくよ。
常磐線さんの動画はおしまいです。最後におもちゃを片付けて終わろう。最後までご視聴いただきありがとうございました。最後にチャンネル登録と高評価、概要欄のチェックもよろしくお願いします。